左か。すごいじゃん。ご案内はこちらです。なにこれ、車高段でもギリギリ入れるね。大丈夫。はい、ということですね、今ですね、三重県のこれ七保ベース、野遊び村というところに到着いたしました。で今これが、今回のサイトでございます。結構広いですね。 10×10m ぐらいあんちゃうかな。かなり広いです。地面は、まあ、芝生っていうか、まあ、草ですかね。で今このですね、あの受付の、ね、お父さん今受付しましたけれども、ご夫婦でね、2人でここのサイト全部でなんか20箇所ぐらいあるらしいんですけれども、まあ、それをですね、まあ、整備されているということで、まあ、とても素敵な、感じのお父さんでございました。それでは今から、組み立ててまいります。いやー今日ね暑いですね。今気温が30度、32度ぐらいですかね。非常に暑い夏のキャンプでございます。そして今日のね、メインテントがですね、こちらバンドックのソロドームってやつで、チビ侍さんの好きなベージュカラーでございます。でこれめちゃくちゃ軽量で、まあ、完全一人用なんですけれども、本当はですね、ゲスト用のテントとして買ったんですが、まだ使ってなくてね、せっかくなんでね使ってみようかなということで、今回ちょっとねこちらを持ってまいりました。ちなみにこのテントめちゃくちゃ安くてですね、アマゾンでね、1万1000円ぐらいでしたよ。めちゃめちゃ安いです、はい、今ですね、付属のね、スチールペグで打ったんですけども、速攻で、なんか地盤がちょっと一部硬かったもんですから、速攻で折れ曲がってしまいましたので、まあ自分のね、持ってきておりますね、鍛造の、ペグで代用してやっていきます。今日はこちらの、4.2×4.2m のねヘキサタープでいきます。よっ、
はい、ということで晴れました。撮影しながらで50分ぐらいかな。まあまあ早いですね。もうこのテントがめちゃめちゃ簡単だったんで、説明書もほぼ読まずにね、貼ることができましたね。非常に簡単です。こんな感じです。よいしょ。まあ一人ならもうこれ広すぎるね。ちょっと十分すぎるぐらいの大きさとなっています。で、今回もね、BOD のハイパー無敵ポールで、こちらね、ずぶといポールで安全を確保しております。まあ一応雨もね、しのげるかと思いましたけども、これヘキサタープがね、ここが六角形になってるんで、まあ、思ったほどこの、まあ、テントを守ってくれてない感じはありますけどね。まあ一応このテント自体も防水性能がありますので、まあ雨が降ってるね、特に、まあさほど、まあ問題はないでしょうね。で、今日は一応晴れなんでね、あまり過保護すぎない感じでありました。今回ですね、ラクマで、薪割り台を買いました。2600円ぐらいですかね。すごい立派な10センチぐらいのね、高さの直径26センチぐらいの薪割り台です。本日初めて使用します。よし、よし、おお、やりやすいね。安いっすね、これは。いい匂い、めっちゃいい匂いする。ヒノキみたいな香りです。リベンジですよ。良くない？前回より前回よりだいぶ良くないですかね、これ
これはいけるんじゃないね。力を入れない。力を抜いて。よし。はい、そして本日の、メインディッシュですね、こちらの秋川牧園の、鶏のせせりでございます。 200g 今から焼きます。よし、やっとこの時が来た。今日のお酒はこちらですね。夜な夜なエールでいかせていただきます。それじゃあ、行きますよ。ほいじゃ、乾杯。うまい。よし、やっと飯や。
食える。おお。うん。久しぶり。うん。カリッカリ。うん。うめ。最高。ちょっと塩かけましょう。ブラックペッパーね。うん、最高。こちらなんとチビ侍さんがね、いつも作ってくれるごまだれのね、きゅうりとわかめのサラダでございます。孫は優しいってことですね。でこれはね、あのシェラカップにこうやって盛り付けるだけでございます。できました。やっとできた。じゃあいただきたいと思います。イカのアヒージョ。あ、ありがとう。熱い。うん。味付けも何もしてないからちょっと塩かけます。うん。うまそう。扇風機作戦。
めちゃめちゃ燃える。びちゃびちゃです汗が。夏のキャンプは暑いの。よし、じゃあ今日の、朝食のね、チーズピザね。うん、うまっ。カリカリや。Thank you for watching.